あれどうだったんですか？13年のボストンマラソンの日のテロ。いや、あれはだからね、俺らが試合終わって陰性やって、その試合に終わって、じゃあバスみんな乗り込もうかなっていう時に起きた、うん、球場から 1.5 キロ離れたところで、ゴール線ですね、ゴール線、うん、球場から 1.5 キロのところで爆発事件があって、で俺らバス乗り込んで空港に行きます、うん、行くまでの間にもすんげえ数のパトカーとか救急車、白バイ、すんげえすれ違って、みんな何起こったか分かってんの、まあ、これ何やねんって話になって、でみんな携帯いじり出して、な、携帯に爆発事件がありましたってのが出てて、でそこでみんな知った、どうで死者も3人とか3人亡くなって、救助に出て行きながら、でもみんな飛行機の中でもそういう情報をみんな、ね、収集して、もう遠征先やったけども、どうなってんどうなってんって帰ってきた時がまあ悲惨だったのかな。帰ってきてみんなで病院行ったりとか、まだ犯人が捕まってなかった、帰ってきたんだけど外出禁止しちゃった、で試合も2試合ぐらいに行きなかったんだ、ほんまに街から人がいない、出たらダメ、で犯人があそこにいるここにいるとか、すごいいろんな情報が出回って、で俺ホテル住まい、どんな飯やろ、シーフェンシャーねんっていう試合ウーバーないですもんね、なんない、でもほんまに近くのコンビニって、もうそこも 2,3 人で行かないと怖いから、うん、一緒にコンビニでちょっと買っていく晩飯にしたりとか、もうなんていうの、映画の世界、うん、だって日本で爆破テロとかある？ないっすよね、それをしかもこの辺りこの前携帯に通知来たんですよ、危険マークみたいな、うん、そしたら通訳に聞いたらアンバーアラート、あ、そうです、うん、なんか身近で誘拐とか、そうそうそう、その子供がさらわれました、子供がさらわれたりしたら通知が来るとか言って、そんなないじゃないですか日本で、何これと思って自信と思ったら、いやこれ違います、多分近くで誘拐起きました、そうそうそう、あるからこの車のナンバーとかが出てきて、はい、見つけたら電話ください、はい、そういうのか、それはびっくりしましたね。これからいっぱいびっくりすることっていうか、初体験することがあるやろうか、はい、まあ、それも経験やからな。そうですね、日本じゃ経験できないことをこれからいっぱいしてくるわけだし、なんか何事も、何か起きてもいい悪い別として、 何事も物事は全てなんか自分が選んでこの道に来たんだから、なんか仕方ないという